皆さんこんにちは。ガーラハンターです。今回は友達に拉致られて東南方面の山奥に行ってきました。林道の奥なので電波も入らず場所不明です。多分チコツコと食ったらこの間ぐらい。今回の装備ロッド、レゲリアネイティブ、DTVC46XUL、イール、ミンヤン、W300、ライン、バリバス、スーパートラウトアドバンスベイトフィエス PX4 0.85。 ご覧の通り雪台もなく水深も浅いので低めのシンキングミノーで探ります。最初はエデン 45S。ダメか出ないね。ゴールデンウィークの最終日で結構人が入ったと思われ、魚の反応が全然ありません。その前にあっちの当たってるところにいそう。今回はガイドのケイさんと渓流ベイト初心者私のコンビなのでポイントを教えてもらいながら丁寧に他の人が攻めてなさそうなポイントも攻めていきます。春先の渓流は草も少なくて非常に歩きやすいし、若葉のコントラストと水の美しさでとても心が洗われるようです。これで魚が釣れればもう最高なのですが、流しにくいなこの下の枝に引っかかりそう。いろいろと探りましたが全く反応がないのでポイント移動。いろいろとポイントを教えてもらうのですが、キャスネリが足りないのでちょいちょい外して根が借りてしまうんですよね。おお湿地と火山灰が合わさったような地面で時々はまります。なんかちょっとうんこ臭い。ちょっと匂い。春先はクマが怖い時期なので敏感になりますね。真ん中の木の下を狙ったのですが完全に外しました。そうだね。ここで再キャストして魚が追ってきたので少し魚っ気があって一安心。あの吹きのあたりまで投げたい。あやっちまった。やっちまいました。やっちまった。
で対岸の岸際の下からヒット。足元に倒木があったので持ち上げてキャッチしようとしたら落ちました。残念。残いやー、ちょっとわかんないな。黒かった。念。黒っぽかったので20センチぐらういかな。ぐいかもしれませんね。ダメだ、出ない。どうぞ。さすがにその後は反応ありませんでした。お、うまい。ここでケイさんがもっと奥に入れてヤンベイと登場。あれ1匹だけか。ケイさんはさすがのテクニックでピンポイントを攻めます。私は長年沖縄で海ばっかり、北海道に来てからは支笏湖ばっかりだったので全然キャストうまくないんですよね。昔30年前バベイトキャスティングリールで軽量ルアーなんて投げるの不可能だと思って全くノーマークでしたが、アンバサダー 2500C など当時でも軽量ルアー流行ってたようで勉強不足でした。山菜はね、あんま見なかった。たわしあんまり釣れないので山菜でも取るかとか言っているところ、ほんと魚いそうなポイントは多数あるのですが全く反応がないんですよね。いいとこ入ってると思うんだけどな。いいとこキャストしても全然来ねふんにした方がいい。ミノーの反応が悪いかもなのでルアーチェンジします。AR、S スピナーに変えたらめっちゃ飛びますね。早速魚の反応があったみたいです。私は見えなかったけどスクールが回りすぎるので少しメカニカルを締めます。クラシカルなリールなのでフォロ調整が必須です。あの下の木にしかかった。根がかりだ。うぬぬ、ちょっと浅いからすぐ根がかっちゃう。スピナーだと根がかかりが連発。根がかりしないでくれ。根がかりしないでくれ。ロッドを縦気味にしてレンジコントロールします。石じゃねえか。石じゃねえか。でこい。ナイス。パシパシだ。ん？何してんだろうね。近くの林道から車を降りて歩いている人がいました。山奥で人見かけるとビビるよね。ちょっと浅めですが丁寧に探っていきます。
倒木の下から起死剤を流しますと、魚のチェイスを確認。でもかかりませんでした。そして反対側の木の根元を狙うと、30センチメートルぐらいのやつが出てきました。リトライ。お、じゃ食ったけど乗らなかった。スピナーに食らいつきましたがフッキングしませんでした。その後、本日のビッグワンは現れることはありませんでした。冷静に振り返れば、ちょっとポイント休ませてミノーにチェンジしてみればよかったな。探し方を変えて。どっから出てきてるんだろう。この岩の下かな。木の下についているのか穴の中にいるのかよくわかりませんでした。なんとか釣らせようと見守る K さんを横目に諦める私 W。 さすがにもうダメかな。こうポイントで魚の反応があるとやめ時が見つけられない。ちょっと魚の反応が悪いので場所移動するという話をしていましたが、ちょいちょいチェイスがあるのでなかなか切り上げができません。取ってください。この辺りは少し深いのでそこを丁寧に探りましたが、出ても良さそうなんだけどな、この辺。出でも良さそうですが全くでござる。なんかバイクか。林道をバイクで駆け抜ける人たちの音が遠くで聞こえました。ここの対岸のえぐれの元とか絶対いるだろうと思うのですが、お、来た。ダメだ。ちっちゃい。魚は来たのですがこのぐらい。小さすぎる。入ったけど、ちょっとまた追っかけてきてるけど入っていった。まだ追ってきてましたが釣る気にもならないザコさんです。よし。ああ、食ってるいっちゃった残念。ちゃった20センチぐらいだね。10回ぐらい来てくんないかな。結構釣れてるみたいなのでダメだ。一発で食わないと2回目は来ないっぽい。こんなにいいポイントだらけなんだけどな。W300 は冬の間のメンテだったので事前にメンテして近所の川でキャステ
ング練習したのですが、ちょっと回りすぎたのでオウムシャフトにグリス入れて少し回転を抑えて好調になりました。また目がかりしてしまったぜ。あー、魚いる、魚いる。手間のボサの下に20センチメートルぐらいの魚が。ここ今20センチぐらいのやついた、ここに。そうだな。倒木が入り組んだなかなかの大場所が登場。どうやって流すか議論中。いいよ。ちょっとお手本を。私は自信がないのでケイさんにパス。なんかスプーンの方が反応良さそうだな。あ、うん、もう一匹いるね。あ、いや、根がかり。マジか。マジか。それだったね。足跡がやっぱり。先行者の足跡発見。マジか。取れてくれ。やっぱゴールデンウィーク最終日ですからね。魚より草釣った数の方が多いですわ。本当に？あそこの四角の中に入れてもさ。なんか魚っぽいなね。2匹なんか全然見えんかった。ちっちゃいんじゃない？魚が2匹寄ってきたようなのですが、全然見えませんでした。偏光グラスのレベルが違うのか。しぶとく。ぐるぐる巻いてる薪の中に魚についてる。対岸の倒木向こうに巻き返しがあるので魚は入ってそうなのですが、ルアーだと倒木にかかるので狙えない。いや、ボタンの中にいそうだな。ギリギリの倒勝負。木の下から岸祭を通せとの指令。いけるいや、か。何？ギリギリの勝負に負けました。ギリギリのゾーンを狙って失敗しました。ここからギリギリの勝負をする。なんか負けました。ギリギリに。そんなに見えてんの？全然見えないんだけど俺。やっぱチラチラ魚が見えるそうで、レンズ変えようかなと思うこの頃、その川のラス系ポイントです。あらら。ミスってトンネルの天井にヒットしました。笑い。やっぱビビっ、お、来た。来たけど外れました。ちっちゃい。でも、うん。魚来てて草。
何度か投げてやっと1匹ゲット。エラにかかってる。そうね。いや、とりあえず1匹釣れました。ありがとうございます。ヤマメちゃんです。とりあえずこれとりあえずもうめっちゃ釣れ釣れそうじゃん。たので場所移動。隣の川に移動しました。あの木の下とかさ。ヤマメさんでございます。ぽっちゃりした倒木の下から1匹ゲット。ヤマメちゃんでした。ちょいと崖の上なのでポイ投げリリース。元気に木の下に帰っていきました。ダメだ。移動しましたが、いないね。こっちの川も反応がありませんね。何も追っかけてきてない。ここから投げるかな。来てる。ちっちゃい。追っかけてきてもまた小さいやつ。あ右の木は流したいけどな。入った瞬間離したらこういう少し飽きてきてキャスティング講義。ケイさんは家の庭でキャスティング練習をしてるそうです。俺もやろう。入った瞬間そうね。なるほど。もう本当これでフリップキャストが少し上達しましたね。練習してんの偉いな。めっちゃ偉いな。その辺にもいそうだけどな。あー、ちょっと。さっきの餌釣りの人が全部持って帰っちゃったんじゃないの？ちょっと下の方に餌釣りの仕掛けが引っかかっていたので回収したのですが、釣れる魚はお持ち帰りされてしまってるのかもねという話をしています。この隙間を通してシャーってここの倒木の下を通して奥の深かけたみに投げらやばいけてみ、どかけたらもうゴリこう巻きでいうなんかあそこ湧き水湧いてるね。結構な量湧いてるな。あ、20センチぐらいの魚が。ダメか。終わった。ダメでした。ダメ。ダメか。こあそこもこのあそこのさ、冷静に考えればあの穴の中もちょっいいけど、とルアーチェンジしてもよかったかな。でも俺は無理。対岸の木にかけてしまいました。やばい。急に深くなっていてやばいっす。やばいぞ。ギリギリいける。
なんとか回収成功。枝にぐるぐる巻きになってしまった。ねえ。でもまあまた15センチぐらいだからね。かかったのですがバレてしまった。うん。結構根がかりしたのでフックが甘かったか。針が甘かったかな。油断もうは禁物目がかりしてる。ですね。針本日の成果、ヤマメにわらしご。終わり。